ロハー、それでは、ハワイ島のヒーラベという滝を歌った曲ですね。ヒーラベ、お送りしていきます。はい、ヒーラベです。皆様、アロハ。はい。Ready? Yeah, he loved it. ありがとうございます。Thank you.